必ずお持ち帰りいただきますようにお願いします。
だから。そこまで厳密しなくていい。
ああ、ボロボロになる。だからみんな行ったことある？ありますね。俺も辛いし。だから。ここだったんだ。
たやり方は今日のみんなが作ってるんですけど。仕事開けてるなんて。多分近くにいると思う。どこだ？なんか手でかけると見えない。俺もその手がね。
追い詰められてる。